霊夢さん、今日はいろんな事件が起こっておりましたが。翔星さん、実際はニュースに載らない事件もたくさん起こっている。そうですね。そして実はそういった事件の方が我々にとっては身近で重要だったりするんですね。そうだね。わい、それでは皆さん、ゆっくりしていてね。それでは早速今回の動画に関してなのですが、今回の動画は？今回はデュオ・マックスウェルについていろいろと。デュオなんだね。デュオについてですが、どのような印象がありますか？私の印象としてはかわいそうな一人かな。そうですね。不幸の始まりは、わい。地球で最初に会ったガンダムパイロットがヒーローだったこと。なるほど。それにしても、トロワのデュオに対する扱いの悪さは本当異常だったよね。確かに、他の3人に対しては面倒見が良かったですからね。トロワの保護欲は、ほっとけない相手に発揮されるんだろうね。だから、一番自立してる上、打たれ強そうなデュオは対象外と。うん？まあそれだけ、デュオを認めてるということでもあるのかもしれませんよね。そうだね。まあ、貧乏くじを引くキャラではありましたが、私生活ではいい人物だと思いますよ。うん、昼では可愛いし、の中ではまともなヒロインの部類だと思うよ。メンバーが無効だから、基本デュオかカトルがストーリーに絡みますからね。うんて、死神がサガンやナタクに比べると段違いに性能いいしね。わい、ヒーロー、トロは語彙が問題に過ぎてシナリオ的に扱いづらいでしょうから。必然的にデュオとカトルが目立つっていうのもあるんだろうね。スパロボだと演出と殲滅のヒーロー。うん。信頼と安定のデュオ。敵対とネタの語彙。こんな印象が大きいですね。うん。ところで霊夢さん。何？ガンダムウィングに関する興味深い書き込みを見つけてきましたのでご紹介しても良いですか？わい。それでは最初に質問からでございます。ガンダムウィングについてです。最近ふと思ったのですが、ヒーロー以外のガンダムのパイロットの名前には、出身コロニーと同じ数字が付けられてると思うのですが、意図して付けられたものなのでしょうか？デュオはフランス語で2。トロワもフランス語で3。カトルはフランス語で4。ゴヒは中国語で5。これに対する回答がこちらでございます。意図的に付けられています。また、ヒーローも名字のユイが、唯一のユイであり、一を意味する名前です。トレイズはフランス語で13です。オズのモビルスーツが1、2星座から名付けられているので、1、3番目の星座という暗示かもしれませんが、そのあたりは不明かな？また、ブアイエイト、メリクリウス、そしてエピオンなどの形式番号には、オズ、1、3モビルスーツの形式番号が振られています。レディ・アンはヒーローと同じ1、アンを意味する名前ですが、彼女はトレイズと同じくフランス語、また、21人格でもあるため、1アンが2人で1、1です。その他、ツバロフ、ドイツ語で1、2。カーンズ、フランス語で1、5など。主要キャラクターの名前には数字が用いられていることが多く。ゼクスの門名であるミリアルドに至っては、フランス語で1000000000を意味しています。確かに興味深い書き込みだね。さようでございます。それではここからは、デュオ・マックスウェルについてお話ししていきましょう。デュオは、モビルスーツパイロットとしての卓越した腕とともに、セキュリティ破りのプロフェッショナルであり、病院に潜入してヒーローを助けたのが仲間になるきっかけでした。一人懐っこく陽気で社交的な性格だが強情な面があり、何かと貧乏くじを引かされることも多いのですが、裏を返せば、そのために陥った苦境からも、必ず生き残る実力と、幸運の持ちをもとも言えるのでございますよ。
門名は不明。レオという名前の由来は、ある時であったフローニたちのリーダー。ソロ独走の死んでもずっと一緒にいるという遺言で、その時からレオ二重走という名前を名乗るようになり、マックスウェルの姓は自分が世話になっていた教会の名前から取ったのですね。自ら死神と名乗るのは、地球圏統一連合の反体制派掃討作戦に巻き込まれて、自分が育った教会が焼き打ちにあった時、この事件は狐に有名で、マックスウェル教会の悲劇として人々に記憶されるようになるや、その後プロフェッサー・ジーと出会い、ガンダムのパイロットになるまでに、おびただしい数の死を見てきたという経験、そして奇跡というものは見たことが向いた目であります。自称通りの死神を思わせる黒衣のモチーフは、かつて世話になった教会に敬意を払う意味からか、牧師の服から着ているのでございます。オペレーションメテオが発動されると、相棒と呼ぶ機体ガンダムデスサイズで地球へ降下するのでございます。地球降下とは太平洋神のサルベージ船の船長で、かつてはトールギスの開発にも関わった技術者でもあるハワードの協力を受け、任務を遂行していきます。同じガンダムパイロットの中ではヒーロー、ユイと最初に出会い、その最初の対面ではリリーナ・ドーリアンを殺そうとするヒーローの行動を阻止したが、必要以上にヒーローをいたぶってしまったことから、リリーナからは逆さ避難されてしまうのでございますよ。地球圏統一連合の医療施設からヒーローを脱出させた後は、彼の無茶な行動に驚き呆れながらも行動を共にするが、ウィングガンダムの修理にデスサイズのパーツを、勝手に抜き取られるという貧乏くじを引かされたのでございます。オズのトーラス輸送襲撃作戦が失敗した後はカトルと共に行動し、コロニーを懐柔して取り込もうとするオズの企みを知らせようと、シンガポールの基地から宇宙に上がります。しかしヒーローと違ってモビルスーツを捨てずに HLV に乗せていたため、宇宙で漂流中にオズに発見されてモビルドールのトーラス部隊の前に、あえなく捕虜になってしまうのでございます。この際自爆スイッチを押しましたが、回路の故障で自爆できずに終わってしまいました。囚われていた基地からはヒーローによって救出されるが、自分の相棒が見せしめのために片腕されるのを目の当たりにし、アストロビジョンの前で絶叫します。月面基地に潜入するため、オズ宇宙軍の新兵募集に紛れ込み、そこで志願兵の少女ヒルデ・シュバイカーと出会うのですね。ヒルデにあっさり潜入を見破られ拘束されますが、彼女に一体誰が敵でなぜコロニーが戦うのかなどを語りかけます。そのヒルデに助けられ、辛くも月面基地にたどり着き、そこで自分のデスサイズがシェンロンガンダムと共に、ガンダムを製造したお一人の科学者によって改良されているのを発見するのであります。科学者たちに提案され、再びデスサイズに乗るために、その完成まで基地に囚われることにしたのです。その際科学者たちがジョーを捕らえ、オズに協力的なところを印象付けるため、憲法の立ち一人である老子王に叩きのめされてしまうなど、ここでも貧乏くじを引いてしまいます。上護師と共に拘束中に独房の空気を遮断されるという危機をしのぎ、この時点で完成度7割だったのですが、新型のガンダムデスサイズヘルデ月面基地を脱出したのです。今回はルオについてお話ししてきました。動画を見て何か感じたことがあればコメント欄に書いてくださいね。それでは霊夢さん、そろそろ終わりましょうか。わーい。視聴者の皆様、動画を気に入った方はチャンネル登録をお願いします。最後までご視聴いただきまして誠にありがとうございました。